フェスが終わりました。終わったんですが、特に、これといって、未熟すぎてですね、何もできませんでした。申し訳ございません。チームの皆さん、フェスで買いました、T シャツが、一応フェスが終わるということでですね、没収されたというか消えてしまいまして、気がつけばこのように、ボロボロのちょっとこう背中なんか穴が開いてんの、これ。ほら、あの背中穴開いてるでしょ。これはさすがにということなので、せっかくのね、ナイスなグッドなスプラトゥーンですからね、ちょっとお店に行ってみたいと思います。はい、じゃあ服をどうしましょうかね。この今スニーカーみたいなの、スニーカーですかね、白とオレンジのスニーカー履いてるんで、これに合うやつがいいかなと思うんですけども、ただこのようにいろいろとこう特徴効果があるので、どれがいいかな。だからここで買うとか、あとはなんか他のプレイヤーの方が着ている服をこう見て、それをなんかこう変えるらしいんですよね。イカ忍者、イカ忍者って何、ちょっと休みのやつ買っておこうかな。 この5000円のやつにしてみようかな。一気にこれ試し、いきなり買うんだ。でもサングラスしてんでしょ。サングラスしてるからな、復活時間短縮。これにしとこうかな、安いから。あ、ちょっと待ってよ。はい、うん、これにしとこうかな。どうしようかな、悩む。これとりあえず T シャツ、夏だからね。はい、装備します。はい、あ、決めました、さっぱり。まあ、ちょっととりあえずこれでちょっとね、はい、これで一回やってみましょう。はい、よろしくお願いしますね。本日は、教官がお見えになったようですね。ダブル体制でご指導いただけるというこんな幸せなことはございませんよ。ありがとうございます。ありがとうございます。熊川さんですね。ありがとうございます。いつもお世話になってます。聞こえます？はい、聞こえます。はい、で、ちょっとこれからやりたいことは、はい、あの、一回やられて、その、生き返るじゃないですか。はい、ルールがガチョウ語だとかだと特にそうなんですけど、はい、この矛があるところまで行くのってすごい時間かかったりするじゃないですか。はい、はい、はい、で、それを早く移動するために、はい、今 X ボタン押せます？はい、はい、そうすると地図出ますよね、マップが出ます、出ますよね。で、はい、そこに、はい、あの、私の場所も出るんですよ。はい、出てます。イカの、イカというかなんかピコピコしたマーク出てると思うんですけど、はい、そこに、はい、そのカーソル、丸いカーソルを私のところに持っていくと、丸いカーソル、ジャンプできる。あ、動きました。はい。はい、合わせました。ピコピコに。丸を私に合わせて A ボタン。A ボタン、はい。はい、おお、来た。こうやって飛べるんですよ。なるほど。だから。スタートしてから飛んでもらって。言う、俺前からなんかすごい。X ボタン、はい、X ボタンで、それで、で、A ボタン。ダイツ。やると思ったな。反復練習ですね。実際ですね、はい、本番でも、はい、飛んでくるときって、はい、相手から分かっちゃうんですよ、ここに来るなっていうのが。あ、そうなんですか、これ。だから、はい、狙い撃ちされることが結構多くて、はい、その、なんか、T
チュウ、さっきの X ボタンのチュウが出ると思うんですけど、はい、なんかその、なんていうかな、濡れられてる状況とか見ながら、今飛んだらやられるなとか、なんかそれを雰囲気で感じ取りながら、はい、大丈夫そうだったら飛ぶとか、はい、大丈夫そうな人に飛ぶとか、あー、なるほど、その辺は、考えないといけないですね。で地図見ると、だいたいこう、相手の色一色になってたりすると、はい、もう相手が制圧してる感じになるから、そういう時飛んじゃうと、もう完全にやられちゃう。自分の色で塗られてたら、まあ、いけそうかなとか。あ、ジャンプ覚えました。ありがとうございます。あとこれをちゃんと使えるように。